なんかこの間、安倍晋三元首相と、手かざし療法のエコー塾について扱ってましたけども、そこでそのエコー塾が、なぜかそのホテルニューオータニに、事務所があるっていう形で、ちょっとこの辺がおかしいなって形で、いろいろと調べてみたら、実はそういった記事も実際書かれてて、ホテルニューオータニグループが、お告げにはまった同族経営って形で、月刊誌の方で記事になったりとか、したんだけども、これが2007年の記事で書かれてて、なんかその2007年に ESI っていう形の環境ベンチャーの会社があって、ここの社長っていうのはその東京大学を卒業して、で、東京海上火災保険とか、ソニーとか、そういった大企業を勤務して、で、そこから独立して会社を立ち上げたっていう形で、で、その ESI っていう会社なんだけども、ここの会社っていうのはスーパーとかホテルで出るゴミを肥料にして、それを使って野菜を育てて、で、育てた野菜をスーパーで売るっていう形の、環境型リサイクルとして注目をされた企業っていう形で、結構これがその日経ビジネス誌とかでも大々的に取り上げられたりとかしてて、うまいことやってるってことですね。そうですね。ただ扱ってるゴミ処理機っていうのは不良品とかで、納入先からはクレームの嵐って形で、結局だから商品が売れなくなったっていう形なんですけども、ただそれを売れたことにして、決算を粉飾っていう形で、粉飾決算ですね。はあ。で、粉飾決算をして、銀行とか取引先から資金を集めていったって形で、で、銀行とか企業からもその融資を受けて4億4千万ほど騙し取ったって形で、売り上げがあるように見せるために、マクドナルドとか大丸ピッコクの会社の社番を街の繁華さんとかに作らせたりとかして、偽の売買契約書まで大量に作成したりとかして、ごまかしたっていう形で、店がねみたいなことですね。そうですね、かなり悪質な詐欺っていう形なんだけども、こういったその詐欺商法を側面から支援したのがエコー塾っていう形で、例のね、手かざし療法の怪しい宗教のようなところなんですけども、一応ここはコンサルタント会社って形になってるんだけども、中身の方は宗教みたいな感じって形で、お告げによってコンサルするって形なんだけども、ここの社長っていうのが三つ流しで、ここの会社に最も熱烈に支持しているのがホテルニューオータニって形でね、このエコー塾を最も支持しているのがホテルニューオータニの大谷和彦社長って形で、現在も社長やってるんですけども、で、さらに他にもそのいとこで東証一部に上場している TOC の大谷拓郎氏も、ここのエコー塾にはまってるっていう形で、この大谷拓郎氏の方が元エコー塾にはまってるんだけども、なるほど。で、このホテルニューオータニっていうのは実はその海外に1か所だけ営業所があるんですけども、その営業所がなぜかニューヨークにあるって形で、ああ、小室圭さんのところ。そうですね、しかも小室夫妻が住むマンションから数百メートルのところにあるって形なんで、ええー。もしかすると、ここに住んでるかもわからないですね。そういうことですか。そうですね。当然、ニューヨークの不動産には強いだろうから、そういう形で、そういう支援もしてるのかもわからないんだけども、ただ、おかしなことにニューオータニの会社遠隔とかを見てみると、カリフォルニア州の法人は設立してるんだけども、ニューヨーク州の法人は設立してないって形なんで、なぜその北米の営業所っていう形になってて、小室さんの近くに営業所があるのか、ちょっと謎というかね。確かに関係あるかもしれない。一応、ここはだからオフィスって形になってるけども、実際には小室さんの住むもう一つの住居かもわからないって形ですね。建前としてはオフィスにしてるけど。実際その小室夫妻は報道されてるところに住んでないことが判明したんで、今そこに住んでるのかなってところなんでしょうけども、なるほど。ちなみに一応ここのホームページには営業するだけで、4月1日現在って形で書かれてるんで、ちょっとなんか意味ありげな名義というかね、普通はなんか4月1日現在にはそんな感じの名義はしないんだけども、一応遠隔の方にはニューヨークで法人の設立は書いてないんで、なんでそこに営業所があるのか、ちょっと謎というかね、怪しいというか、一応その営業窓口っていう形で、不動産のね、相談とかは、ここは引き受けてるのか、その辺は分かんないんだけども、このエコー塾に関しては、三つ流しが亡くなったっていう形で、もしかしたらそれをね、鍋治美が引き継いでて、で、手かざし療法で、ニューヨークに事務所を持ちなさいって形で、そういったコンサルがあったのかも分かんないですね。ええ、それを信じてやってるんですか？そうですね。で、ちなみにもっとそのエコー塾にはまっている TOC の大谷拓郎氏は、頻繁にね、相談を受けてるって形なんだけども、この大谷氏の会社が運営するホテルとかでは、
まあ、年に数回ね幹部とかを従えて、まあ、敷地内に大量の塩を撒きながら、まあ、練り歩くって形で、ほう、まあ、これがねあのエコー塾の三流氏から教えてもらった儀式という形で、まあ、実践してるみたいなんだけども、怪しい感じの従業員としたらね、まあ、不評というかなんでこのことせなあかんねみたいな感じでまあやってるわけなんだけども、まあ、ただね反対できる社員はいないって形でまあね、まあ、渋々やってるって形なんだけども、うーん、で、まあ、この一行が塩をまあばらまきした後に後ろからまあ従業員が掃除してもらうって形で、まあ、不思議な光景って形なんだけども、めんどくさいだけです。そうですね、まあ、こういった光景をまあ宿泊客とかもたびたび目撃されてるって形で、うん、まあ不思議な光景みたいですけども、まあ、ちなみにこのエコー塾の関係会社で光ジャパンっていうところがあって、まあ、ここがねミネラルウォーターとかもまあ販売してるんだけども、うん、まあ、ここの社長もまあ三流氏っていうところなんで、まあ、安倍晋三元首相はまあここの広告塔になったって形 で、 はで安倍晋三さんの事務所もまあこの水を使ってるんだけども、うん、まあ、それでまあ神達の水っていう商品名かな、まあ、神が立つ水って書くんですけども、はい、まあ、それで神達の水っていうところ で、 で、まあ、事務所のスタッフとかが、まあ、この別の、ね、ミネラルウォーターで代用しようとしたら、うん、まあ、安倍晋三さんがあの水じゃないとダメなんだって形で怒鳴られたようですね。もう進行してるというかもうまあそうですね、だから普通にねなんか儲けさせるためだけやったらね普通に買ってあげたいだけで終わりなんでしょうけども、うん、まあ、その水じゃないとダメって形で怒るってことは本当になんかそういう水が自分に効果があるって形で思ってるのかもわからないですね。はいはい、その水しか飲まないとかそういうことなんですかね。そうですね。まあ、ちなみにその三流氏の長男と穴吹工務店の娘さんがまあ結婚するときには安倍晋三夫妻がまあ売借人を務めたっていう形で、はい、仲人のようなもんですね。はいはいはい。で、まあ、そのホテルのニューオータニも、まあ、TOC の大谷氏も、まあ、あのですね詐欺師のような商売の ESI にお金を出してるって形で、うん、まあ、この ESI がまあ資金繰りが悪化したときにまあ、8億円ほど出してるんだけども、ほう、でその時ね、その後まあすぐにこの会社は倒産って形でね、だからまあ増資に応じたけども結局すぐね、まあ、どぼに捨てるようなもんって形で、はいはい、もう4ヶ月でお金が台無しって形でね、確かになって、まあ、普通だったらこれはね社長が責任取って辞任しないといけないとかそういうレベルの問題なんだけども、うん、まあ、特にまあそこから何か被害報告っていう形でね刑事告訴するわけでもなく、何もなく、まあ、4ヶ月で8億円をパーにして、まあ、特に訴えることもなく損金として、まあ、落として計上して終わったって形で、まあ、その株主にも説明責任を果たすことなく終わったって形で、まあ、このね増資を強く進めたのもエコー塾の三流氏ってことなんだけども、まあ、ちなみにこの ESI の増資に応じたのは、まあ、実はあの志村健さんもこの増資に応じたようですね。あ、そうなんですか。まあ、かなり多額の増資をしたって形で、この大谷氏が一番ねお金を出したんだけども、その次に出したのは志村健さんみたいな感じで言われてましたね。まあ、志村健さんもねお金はもうめちゃくちゃ持ってたでしょうから、いろんなところにうまいことを話されてやってたこともあるかもしれないですね。そうですね、うん、いやというか、まあ、お金出すというか、まあ、あの宗教にはまってるだけなんで、あ、はまってるんですかね、まあ、そこに言われたから、まあ、出した方がいいよって形でお告げがあったんで志村健さんもお告げに従って出したってだけなんでしょうけども、うん、でこの、まあ、三流氏と、まあ、ESI に、まあ、騙されてるわけなんだけども、まあ、当然、まあ、洗脳されてるから訴えられる心配もないっていう形で、はいはいはい、まあ、もしかしたら今でもねホテルニューオータニの中にはエコー塾のオフィスが、まあ、あるんかも分からないですけども、うん、だから、まあ、今後、まあ、そういった形でホテルニューオータニとか TOC も、まあ、今後ねそういった形でとんでもない不祥事とかを起こすかも分かんないですね。ありえますね、本当に、まあ、なかなか、やばいなって形で、まあ、この三流氏のね長男の結婚式に来ていたっていうのは、志村健さんもねこの三流氏の長男の結婚式に来ていたって形なんで、うん、まあ、他にもね高野の花夫妻とかも来てたみたいなんで、もしかするとこういったエコー塾にハマってるのかも分かんないですね。はー、まあ、それで、まあ、どっちかが気づいておかしいだろうって形で、まあ、離婚したのかも分かんないですね。はいはいはい、もうねこういう宗教とかね統一教会で話題がね持ち切りになったことによって結構国民がね嫌悪感を示してて、最近ね石原さとみさんも産後復帰して、石原さとみさん創価学会会員だって言われてるから、そうですね、もうねやめてくれみたいな声がね結構ネット上には多いですけど、宗教を信仰してない人からしたらちょっと若干抵抗がありますもんね。なんかまあそうですね、まあなんかもうこの志村健さんのなんか死因までねほんまにコロナなんかなって形で疑っちゃうというかね。ほんまですね、確かに。ちょっとまあやばくなったからって形のことなのか、まあ裁判沙汰になりそうとかね、まあそれはさすがにないと思いますけども。志村健さん芸能人第1号ぐらいでしたよねコロナの、確か。そうですね、もしかしたらねその時、まあ、鍋おさみさんにね電話でパワー送ってましたんかも分からないですけども、まあ、聞かなかったんでしょうね。手かざしじゃなくて電話で、さすがにね手かざしだったら自分も感染しちゃうからね。あ、確かに確かに、うん、ちょっと電話でパワー送りますわみたいな感じで言ったんかも分からないですけど、電話でも効果ありますよみたいな。そうそうそう、うん、まあ、だからねいろいろと、まあ、これまではいろいろそういうのが
強したんかも分かんないですけども、うん、今はもう安倍晋三元首相とつながってた人がどんどんね捜査されてるというか、はいはい、まあ、これまで不逮捕特権で逮捕されなかった人とかも、まあ、捜査を受けてるという形で、まあ、この間もね青木からお金を受け取ったという形で元電通のね高橋とかも捜査されて、まあ、しかも電通の、ね、本社まで家宅捜索という形でなったりとかして、そうですね、まあ、電通がね崩壊するのも時間の問題かも分かんないですけども、いや確かに。でちなみにこの高橋に関しては青木の報酬に関してはね、まあ、確かな証拠をつかむのはかなり厳しいという形で言われているので、まあ、これはもしかしたらまあ国策捜査という形でやられているのか、うん、ちょっとまあその辺は分からないですけども、まあ、どうなのかなってところですね。そうですね、まあ、何かしらでもね電通もまあいろんなこと隠してるんでしょうし出てくると思いますけどね。そうですね、まあ、一応なんかこの件は結構まあフランス当局も絡んでるんじゃないかという形でも話もあるんでね、はい、もともとフランスが一番最初にまあこの辺のまあ捜査っていう形でやってたんで、まあ、その辺でね、まあ、そういった力もあって、まあ、安倍さんもねお友達っていう形なんだろうけども、うん、まあ、安倍さんが亡くなったことによってまあ捜査をさせろみたいな感じで、しろみたいな感じで指示が出て、まあ、ゴーが出たのか、ちょっとまあその辺は分かんないですけども、はいはい、まあ、他にもフランスって言ったらね、まあ、ゴーンさんの件もあるんで、そういったことも絡んでるかも分かんないですけども、そうなんですね、うん、まあ、ちなみにこの高橋に関しては、青木から4500万円をまあ受領した件でね、これとはまた別で2億5000万円を受け取ってるって形でね、うん、まあ、それが分かって、まあ、これはまあ電通の子会社を通じて受け取ってるって形で、ああ、うまく隠しながら。そうですね、ただまあ高橋はまあゴルフ事業のコンサル業もまあ以前やってて、まあ、そのお礼っていう形でまあ説明してて、まあ、大木側もね同じような説明をするんかも分かんないけども、はい、まあ、警察がどういうふうにまあ対応するかっていうところであるんでしょうけどね、まあいろいろ口実っていうかね、まあ、こじつけてやってるんでしょうけど、まあ、お礼っていう意味で言ったらちゃんとしてるやんってなるかもしれないですね。そうですね、まあオリンピックに関してはね、まあ、これまでそのアマチュア規定とかがあってプロが出ることができなかったんだけども、まあ、今まではねそのプロも出れて結局はもうなんか政治利用されてるというか、まあ、お金儲けのためになんか行われてるって形で、まあ、そういった大会になってしまってね、まあ、ビジネスの祭典みたいなね、まあそうですね、まあ、そういう形になってきてるって形でどうなのかなって形ではありますけども、確かにね、まあ、ちなみになんかその海外の方ではねイギリスのチャールズ皇太子がオサマ・ビン・ラディン氏のまあ、親族から多額の寄付金を受け取ってたって形で、まあ、そういったことがまあ明らかになってね、はい、まあ、100万ポンドっていう形で、まあ、大体まあ1億6200万円ぐらいの寄付金を受け取ってたって形のことも判明したりとかしてね、まあ、イギリスの方とかでもまあだいぶねそういった疑惑とかが多いようですけども、うん、やっぱまあ日本でいうとやっぱまあ疑惑多いのは昭島家って形で、まあね、まあ、この間もねその高校総合文化祭とかに昭島ご夫妻と悠仁さまがまあ出席を抑えてましたけども、はい、まあ、相変わらずね悠仁さまに関してはなんか髪型が変というかね、まあ、不自然な髪型っていう形でそうですね、まあまあ、ウィークみたいな感じにして人工内耳が埋め込まれてるのか、ちょっとまあこの辺は不思議な感じではありましたけども、今日もだって高校生のカルタ競技観戦しに行ってますよね悠仁さまとご夫妻が。そうですね、なんか全然表情もマスクしてるけどなんかつまらなそうに見てる映像とか画像ばっかりで言ってる意味があるのかなみたいな感じですけど。そうですね、まあ、ちなみにこの悠仁家に関しては、まあ、清子様がね皇室に来てからまあ問題がたくさん起きてるって形で、まあ、お父さんのね川島達彦さんなんかは天皇陛下に怒鳴り込みに来たっていう形でね、うん、悠仁様が女性関係のことでいろいろあった時に怒鳴り込みに来たっていう形のこともあったりとかね、はい、あとなんかそのパチンコ屋の三井社長との付き合いとかいろいろね宮内庁からも注意受けたりってことがしてるんだけども、うん、まあ、この紀子様の弟さんに関しては実はね学習院大学の教職員宿舎とかを、まあ、学習院と関係がないのに使わせてるって形で発覚して、はい、もう問題が起きたみたいなんだけども、まあ、学習院側がね、まあ、皇室の関係者だからって形で穏便に対応したみたいですけどね。川島修さんですか。そうですね、まあ、しかもこの川島修さんに関してはいろいろとね他にも2018年の11月のテーミス号とかでも抱えてましたけども、うん、アングラ勢力系の裏金融とか株の指定筋の投資家と組んで、まあ、広告塔のような存在になっているって形で、うん、まあ、その人たちっていうのは、まあ、本人以上に昭島家の名前を使って今ではねその川島翔さんの名前っていうのはブラックリストに載ってるって形でね言われてるみたいで、はい、まあ、それでもまあ本人は気にすることなく皇室利用を続けてるってところでね、うん、まあ、いろいろとまあ怪しい人たちとまあつながってるんだけども昭島家に関してはね、まあ、放置できないんだけども紀子様にね注意するっていうこともまあできないというか紀子様によっても話を聞かないというかね、まあね、まあ、私は皇后になる人だからって形で、まあ、周囲の人の話を聞くあれがないって形でね、はいはいはい、ややこしいんでしょうね。でまあ過去にはその敗着になったケースとかもあるんで昭島家はもう敗着しないといけないんちゃうかって形のこともまあ書かれてましたけども、本来ならね。そうですね、うん、だからまあ小室圭との結婚とかもそうだし小室圭さんがね逮捕されたら、まあ、小室圭がね
録音とかを改ざんしたりとかして、まあ、そういったこともまあ判明するかもわからないしね、はいはいはい、まあ、その辺が判明したらもう当然まあ排斥っていう形でもうなるしかないんじゃないかなって形ではあるんだけども、そうですね、まあ、今はね安倍晋三さんの後ろ盾もなくなってちょっとまあ厳しくなってるんじゃないかなってところで、うん、まあ、いろいろとね安倍さんが亡くなったことで捜査対象になってる人も多いですね、まあ、増えてるようですけども、まあ、その中でね皇室の関係者で有識者会議にも出ていた麗澤大学の八木教授もなんかその同性愛の多くっていうのは治癒可能って形の発言を、まあ、統一教会系の団体で、まあ、発信をしたっていうところで、まあ、この辺がね発覚をして、かなり炎上してるみたいですけどね。ああそうですか、まあ、この教授っていうのはその女性天皇すらまあ認めていないんで、うん、まあ、やっぱまあ統一教会系のまあ考え方をまあ代弁してるというか、まあ、そういう形なのかなって形で、なるほど、まあ、実はこれだけじゃなくて、まあ、その有識者会議の座長の、清家篤さんも関連団体ではなくて、まあ、直接統一教会から寄付を受け取っているという形で、うん、まあ、正確にはこの全国社会福祉協議会というところのまあ組織の会長として統一教会からまあ寄付を受け取っているという形で、まあ、他にもなんかその統一教会から寄付を受けている、まあ、こういった社会福祉の団体というのはたくさんあるんだけども、うん、まあ、こういったその有識者会議のまあ座長という立場でありながら統一教会という怪しい団体から寄付を受け取るという形でね、まあ、この辺がかなり問題じゃないかなという形で、ほんまですね、まあ、実はまあそれだけじゃなくて日本赤十字社ってところも統一教会から4000万円寄付を受け取っているって形で、うん、まあ、今はその総裁っていうのは雅子様っていう形でね、ただまあこれを受け取ったのは2016年4月20日なんで、まあ、美智子様が総裁の時ですね、はいはいはい、ただまあ社長の近衛忠輝氏が受け取っているって形で、はい、この近衛社長っていうのもまあ細川元首相のまあ実の弟さんで、まあ、養子として行ったんで、まあ、名前がね近衛って形でまあ変わっているんだけども、うん、美智子様が総裁の時に近衛社長が統一教会から4000万円受け取っているって形で、まあ、もしかしたらねこういったところで4000万円受け取ったことによって勲章とかをもらっているかもわからないですね、日本から。そういうことなんですかねまあ一応その個人では500万円で法人としたら1000万円寄付があると、まあ、国から勲章を受け取ることができるって形で、うん、まあ、ヒカルさんもねこういう形で1000万円以上寄付したんだろうから、まあ、勲章を、ね、受け取ったって形で、まあ、発表されてましたけども、まあ、もしかするとね統一教会の総裁も、うん、まあ、勲章を受け取ってるかも分からないですね、まあ、お金で勲章ってもらえるんですね。そうですね、だからまあ本当はそういった団体から受け取ったらダメなんだけども、うん、まあ、実際統一教会からまあ赤十字が受け取ってるって形で、まあね、でまあ実はここ の社長っていうのは今年の6月30日に人事が発表されて、まあ、さっきのね清家篤さんが社長に就任って形で、はい、まあ、またね有識者会議の座長が日本赤十字社の、まあ、社長に就任って形でね、うん、まあ、いろいろとまあズブズブなんでしょうけども、なんかねこの辺がね、まあ、寄付を受け取っているって形で、まあ、清家篤さんには統一教会から寄付を受けたことに関してちょっとまあ説明してほしいなっていうところではありますけども。ですね、なんかね日本赤十字社なんてね、まあ、全国でこう献血の活動なんかもねしてていろんなところで各地でやってますけど、あんまりねその良くない話なんか広まったらね献血する人ももっと減るでしょうし、そうですね、良くないなって感じですけどね。だからもう今はね完全にもう日本も統一教会国家って形になってしまったんで、うん、もう徹底的にね統一教会に関しては、まあ、どんどんね追求してほしいなって形ではありますけども、まあ、今後ね、まあ、どんな展開になっていくのか皆さんの予想とかも聞かせてもらえて嬉しいですね。そうですね、ぜひコメントください。あとチャンネル登録またのチャンネル登録の方もお願いします。よろしくお願いします。